皆さんこんばんは。せーの、 AKB48 18研究生です。イエーイ。はい、それではじゃあ神手から自己紹介お願いします。神手のスイカからお願いします。はい、何スイカ。はい、あなたの名前はって聞いたらカスミンって言ってください。はーい、はーい。あなたのハートをバスミン。私の名前はカスミンスイカ。ありがとうございます。笑顔と笑顔がチャームポイント。大分県出身19歳のカスミンスイカです。よろしくお願いします。イエーイ。イエーイ。はい、私が質問したらあずきって言ってください。はい。カスタード派、チョコレート派、やっぱりみんなはあずき。ありがとうございます。東京都出身19歳のあずこと、あずすいかです。よろしくお願いします。はい、私があなたが好きなのはって言ったらひなのとお願いします。はーい。あなたが好きなのはひなの。みんなの姫様になりたいの。東京出身18歳の久保ひなのす、あ、ひなちゃんすいかです。イエーイ。はい。それではじゃあ今週はこの3人なのでタイトルコールをしましょう。はい、せーの、いつかばちかで全力いつかばちかで全力一発ルーム。イエーイ。はい、この番組は AKB48 18研究生がさまざまな企画に挑戦しながら新たな魅力を伝えていくレギュラー番組です。 AKB48 オフィシャルライブチャンネルでアーカイブ配信中です。見逃した方、もう一度見たい方はぜひアーカイブをご覧ください。そしてアーカイブを見てる皆さん、18時からショールームで生配信してるのでぜひそちらも見てください。はい、そしてショールームの参加方法です。ショールームの機能を使ってアイテムを投げたりコメントを書き込んだりできます。ポイントが多いほど皆さんのキャラクターが列の前に出てきますので、アイテムを投げてどんどんアピールしてください。はい、それではじゃあコメントを読みましょう。コメント、お、お、ナノリンゴさんから夏のクマスペシャルギフトいただいてます。ありがとうございます。ありがとうございます。夏 いいね、ありがとうございます。はい、はい、どうですか。どのスイカが一番甘い。だって、これ絶対ひなちゃん。じゃあ甘いポイント言って。じゃあ甘いこと言ってよ。甘いポイント言ってよ。まず私のスイカが一番綺麗な形してるんですよ。それはそう。まだ似合ってるんですよ、単純に一番。ね、確かに似合ってる。確認似合ってる。はい、なんで甘いの確定です。おお。トントンしたらさ、なんかさ、あれわかるんだよね。そう。ああ。あのポンポンで音鳴ったら。そうそうそう。どう、甘い音する？あんま。あんましない。空っぽそう。え？はい。空っぽじゃん。空っぽの音するよ。はい、ということで、はいはい、読んだコメント。コメント、はい、そうだ読んだ読んだ、スイカかわいいって、はい、ありがとう。じゃあ一つもそんなない。じゃあ読んないでよコメント。ダメだよ、作っちゃダメ。はい、じゃあランキング3位から1位を発表しましょう。はいはい、せーの、3位、関根さん、ありがとうございます。せーの、2位、ナオラブさん、ありがとうございます。せーの、1位、ナオリンゴさん、ありがとうございます。ありがとう。はい、番組に参加するには無料のアカウント登録が必要です。登録がまだの皆さんは登録してコメントやアイテムでのご参加をお願いします。お願いします。お願いします。なんかたくさんしてもらうようにスクショタイムです。10秒をカメラアピールしますので皆さん拡散お願いします。何ですかこの申し上げていたの。そう、正解何ですか。誰が書いたんですか。全部控えめで面白い。なんか私ですが、はい、じゃあどうですか。お願いします。はい、どうする。10秒。お、そう、それなの。うん、せーの、10 9 8 7 6 5 4 3 2 1。バイバーイ。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、 X のポストはこちらのハッシュタグ一発ルームでお願いいたします。お願いします。そして今日の一発チャレンジは先週の配信のアーカイブに高評価してヒントを増やしてくださるということなので皆さんぜひ高評価をお願いいたします。お願いします。アーカイブの高評価お願いします。はい、そしてここで先週からオープニングトークのお題をエンディングでということで、何かじゃあ
VTR を見ましょうか。お見ましょう。お願いします。お願いします。どうぞ。やっほーやっほーやっほー。新井さえです。坂井まみです。成田小日奈です。わー、私はこの3人でお送りしました。ありがとうございました。メンリはい、皆さんに質問です。はい。ついに一昨日名古屋公演があったと思うんですけど、はい、その感想とか裏話、思い出あったら聞かせてください。教えてね。ありがとうございます。バイバーイ。お、ということで、名古屋公演、名古屋公演でも名古屋着いてから、うん、いっぱい名古屋ご飯食べたんだよ ね。その日だけで全部食べたよね。本当にそう、そのお店、ね、その日だけで、うん、3種類名物、つまぶしと手羽先と、あと味噌カツ、あ、そう味噌カツ、エビフリャ、エビフリャ、もう全部食べて、はい、ね、そう、ツアー始まる前の日だったんですけど、うんうん、もうね、体力十分にみんな行けてね、うん、ちょっと決まりました。決まりました。決まりました。美味しかったよね。めっちゃ美味しかった。でもやっぱあの、私思ったんだけど、やっぱみんなフライドポテトが一番好きなのかな。わかる。どこの会場に行ってもフライドポテトは絶対頼むの。だってね、なんかゴールしてたよさ、あの一番最初の仙台の時のツアーのご飯で、うん、私はあのちょっとこの2人とかとご飯の宅が違ったんで、そうそうそう、その時になんかすっごい頼んでて、私たちがそう、うん、なんかありえないぐらい頼んでて、私それを見て今回同じあの席だったから、うん、管理してやろうと思って、ね、なんか最初に怒られた、ひなちゃんが管理するからみんな押さないで管理をみたいな、はい、もう嫌だからもうあのスマホでね結構頼むタイプだったんで、私がもう全部みんなの聞いてやるって。ちょうどよかったよね。え、めっちゃよかった。なんか美味しかった。しょっぱなにご飯頼みそうだった、ね、いや、ひつまぶし来るから絶対やめてね。あ、そうそう、ね、でもそれは当たりだったね。そう、当たりだった。みんなお腹いっぱいになったからね、うん、そうだし、もう私ちゃんとしっかりしてるんだっていうここちょっとアピールさせてもらいました、ね、アピールしてる、ごめんね。でもでも私はね、うん、ユニットでツンデレしたんですけど、うん、あ、ね、もう18期だけのツンデレだったんですけど、ね、緊張した。言っていいよ今ここで。いやいや、いいよいいよ。何言ったんだ、セリフいいで。何言ったの、怖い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 、スイカ怖い。何て言ったの。え、別にあんたのこと好きじゃねえし。湧いた湧いた。どうだった。めっちゃ湧いた。めっちゃ湧いた。実際好きなの、好きじゃないの。それは別にそう、好きじゃないし。もうやめろ。同期の声だから恥ずかしくて見てらんない。見てそこは見て。そう、あとはね、うん、あの18期で最後コンサート、うん、ツアーが終わった後に、うん、名古屋公演が終わった後に、うん、人狼したことが思い出です。あれ、私も名古屋公演ってか名古屋の一番のなんか山場はそこだったよ、ね、一番声出したマジ、ね、一番声出たかもしれない。駅までのバスで18期だけだったんだよね。そうだ、車両そうで、もうそこで人狼したんだけど、もうるさいすぎてかすみ敷いてるのになんかすごい突っ込んでくるの。いやいやいや、それはさ、いや、そう、なんかみんなさ、もっと推理しようよ。ギリギリの境地って知らないやん。だって、ね、一夜でいなくなっちゃったんですよ。最初にちょっと処刑されてしまいました。そうなのにずっとね喋っちゃいけないのに、ね、いやいや、そこ、え、なんで今日の騎士は、騎士はみんなに怒られてた。かすみは喋るなってみんな、ね、もういないですよって言われたもん。そうひどいと思いながら、結局ね、誰だったっけ、あれはサイとユナが人狼だったよね。そう、そう、ね、あと少しで勝てそうだったよ ね。あずがちょっと使い物になんなかった。終始あんまり、そう、あずはちょっと使えない狂人とかやってたよね。そう狂人わかんなくて。確かにね、 そう、そんなことがあって、はい、でも楽しかった、ねね、思い出いっぱいいっぱい楽しかったです、はい、ということで来週のメッセージはまたエンディングで撮りたいと思います。はい、はい、そしてここからはこちらの企画になります。あずお願いします。はい、真夏の18期はどっち。はい、ということで犬派、猫派、そば派、うどん派のような2択の質問にどっち派かに分かれて行う討論型のトーク企画となっておりまして。討論、はい、いいですね。これはボックスにどっち派のテーマが入っていますので引いて皆さん討論していきましょう。で最後には皆さんにどっちに共感したか投票でジャッジしてもらいますので皆さんチェックお願いします。お願いします。じゃあ私から引いて。いい、OK、これです。もう一回が喋りにくいよね。喋りにくい。そう。じゃん。夏は
早起き派？夜更かし派？夏は？なんか変わる？でも確かに夏、夏休みを行ったかってこともある、ね、ああそういうことか。皆さんはどっち？女性のでいいよ。待って待って待って、そんな悩む？行くよ、はい、せーの、夜更かし。早起き？お、一人だけよ、バレてる。何早起きって？だって夏ってなんか暑くて目覚めない？あ、そういうこと？全然覚めない。全然そう。おばあちゃん、おばあちゃんやめてくんない？おばあちゃん、なんか早くした方がさ、なんか夏っぽくない？でも夜はなんかいい感じの気持ちよさ、まあ、窓開けててもめっちゃ気持ちいいし、うん、でなんかいい感じの虫の声が聞こえるんですよ。自然破壊ってね。虫いなくない？そう、いるんで。どんなとこ住んでるね。どんな、虫いなくない？どんなタワマン材で。虫いなくない？夏って落としなくない？それは嘘。だって秋ならわかるよ。それは嘘。だってまず夜めっちゃ聞こえるもん。な、どんな音？言ってみなよ。みにゃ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 。幻覚だよ。幻聴だよ。幻聴だよ。なんていうの？幻聴だよ。くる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 。あ、してない。絶対してない。絶対してない。なんで幻聴なの？くるくるくるみたいなやつ。してないよ。セミじゃないんだよ。そう、なんか下の草とかの茂みにそんな、あ、スズムシ、スズムシか。秋でしょ。スズムシかも。うん、この前飼ってた時いたもん。秋ですよ、それ。それが聞こえます。それが好きなの？それが好き。実は割とでも年中夜を、まあだろう、変わらずね。なんだけど、まあ、夜はなんかちょっと起きてたくなっちゃうよね。なんで？なんかさ、冬は寒いから布団にずっと入りたくなるから、そのまま寝ちゃうとかあるんだけど、夏は逆になんか結構冷房とかもつけたまんまみたいな感じがあるから逆に起きれちゃうっていうのもあって、夜更かし派ですね。夜更かし派。おお。そうなんだ。じゃあこんな感じで。ですね。早起きです。だって朝のラジオ体操とかあるじゃん。行かないもん。行きなさい。行ってるの今。行って、まあ今は行かないけど、なんか夏といったら早起き派の方がイメージは。できない、ラジオ体操。じゃあ投票開始する。あ、そっか。あ、そっか。あ、コメントは、わかんない。どんな感じですか？みんなどっちですか？カスミンが正しいと思います。ほら、だっていい子ぶってる、ね、絶対いい子ぶってる。このスイカの子、そうだよね。このスイカダメだよ。なんでよ。だんだんよく夜更かしみんな、ここは素直に行こう。で、みんなさ、あれじゃない、ちょっとほら、朝活最近流行ってるから。一昔前じゃないよ。夜更かしリアルタイムで流行ってるし、ひなちゃんすぐ寝てそう。意外と起きてるらしいんですよね。ね、このスイカいいこぶってる。いいこぶってないもん。朝早いの、みんなどうなの？嘘？ほら、意外と朝早い人いるよね。ほら、なんで？やっぱみんなも私の味方なんだ。ありがとう。早起き。ダメダメ。じゃあ早く、はい、じゃあもう投票いきます。投票いきましょう。投票いきましょう。気になる結果。じゃあ1番が早起き派で、2番が夜更かし派です。はい、皆さん投票お願いします。夜更かし。早起きだよ。早起きの方がね、いいんだよ。でも時間を有効活用できるよ。それはそう。それはね、普通そうなんだよ。そうなんだよ。それはそうなんだよ。でも夏はさ。でも夏、朝の方がいいよ。あ、ダメダメ。これ投票できてるんですか？まだか。あ、してるんや。現在お、あ、2、あ、1多な、多くない？いやいやいや、2結構来てるよ。今2の時代来てるよ。 1フィーバーだったよ。いや、2の時代来てる。あ、やばいやばいやばい。いや、1フィーバーだった。2来た。2の時代来てるよ。2の時代来てるよ。ちょっと1の時代来て。ふふふふ。ほら、1今来た。うわ、1の今バーって来た。でも年齢もあるかもね。確かに確かに。でもありそう。夏休みですから、みんな夏休みですよ。2の時代来てるよ。夏休みだったら11、ほら絶対1。いや、結構来てる。もう2、青く染まってきてるんじゃないですか。早起きは3問の得。やっぱブルーブルーブルー。早起きは3問の得。あ、じゃあ5 4 3 2 1、終了終了。あー、やったー。でも結構いい感じなんだ。ほらー、いい勝負じゃん。ほらー、ほらー、負けてますけど、負けてますよ。いい勝負ですよ。
56対1番が 43.4%、 2番が 56.6% というと、お勝った。夜更かし派の方が多いですね。じゃあ意外と悪い子ちゃんが多いのかな。確かに、ね、よし、ダメだよ、みんな早く寝なきゃ。早寝早起きだよ。確かに、あれ、まあまあまあ、早起きもちろんいいです、いいことですよ、うん、いいことですけどね、たまには ね、 そうですね、夏休みぐらいは、あ、なるほどね、夜更かししてもいいよね。じゃあそうしましょう。はい、行っていいよ。あずるね、よいしょ、キュロー、何、かき氷はふわふわ派、ジャリジャリ派。あ、もう決まってるやな。決まった、なるほどね、はい、決まりました。じゃあ、はい、いきますよ、いいよ、せーの、ふわふわ。もうまた別れた。え、ね、え、かすみんジャリジャリなの、ジャリジャリ、うん、あの屋台派ね、屋台派、ね、なんか前写真あげてた、あの一番もふわふわも食べたことあるんだけど、結局限定にして頂点かなっていう。あーはー、でもひやちゃんはあのベリーチーズクリームブルーベリーとかの、うん、あのかき氷が好きなのでふわふわ派です。ちなみに今日ふわふわの食べてきたんですよ、かき氷。どうでしたか。めっちゃ美味しかった。もうね、ふわふわは頭痛くなんないんですよ。そうそう、え、ジャリジャリもね、いやいやいや、なるよ。え、ジャリジャリはよくなってたんだけど、でもふわふわ食べるとやっぱ違う。それは小さい頃の記憶じゃない。ね、違う、食べた、ふわふわの方が美味しい。いやいや、ジャリジャリ、あのさ、ジャリジャリがあるからふわふわができたんだよ。分かってる。でもこれはその話じゃなくて、どっち派だから。結局ジャリジャリがなかったらふわふわもないから、ね、今この2024年はどっちかってことですよ。そう、2024年はふわふわ、違う、はい、2024年とか書いてない、かき氷はって書いてるから、ね、はい、だからじゃあみんなに聞いてみよう、これ気になるから。ほら、ジャリジャリ派にしみるって、ジャリジャリしみる、ほらほら、そうだね。だからふわふわって本当にでも本当に違う、やっぱ最近のやつはやばい。違う違う、見て、ジャリジャリのかき氷おしゃれなのないから、ジャリジャリにおしゃれとかないのよ。おしゃれないからなって言われてるから。歴史ないのよ。歴史歴史的背景を見て、シャラップ、歴史的背景を、投票お願いします。みんなまだだよ。やばいよ、やばい、この人、みんなはどうですか。ほら、ジャリジャリしか勝たん。ほら、でもジャリジャリも美味しいけど、いや、でもふわふわ、あのさ、食べたことないんだよ、そしたら多分。あ、そうだわ、ふわふわ出会ってみてほしい、一回もう食べた瞬間にふわふわはもう脳内がパラダイス、パラダイス、昔ながらがいいんだよね。そうそう、やったい。じゃあさ、お祭りで何食べるって、かき氷ジャリジャリでしょ。うん、だけどほら、お祭りでよりひなちゃんかき氷屋さんで食べたい。そう、わかる。お話にならないわ。はい、投票いきましょう、お願いします。これはいきましょう。1番がふわふわ、2番がジャリジャリです。お願いします。皆さん、再度言いますけど、ふわふわはジャリジャリがあったからできてるんですよ、ちゃんと考えてくださいね。ちゃんと美味しさで選んでくださいね、皆さん。そうだよ、美味しさ、はい、歴史じゃなくて、歴史じゃなくて美味しさ、ふわふわかジャリジャリ。え、今投票開始してますか。ふわふわかジャリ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 の方が可愛いんですよ、どう考えても。じゃあ、あれ、ふわふわジャリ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 の方が可愛いじゃん。なんで、かつみこっち見て、いけ、せーの、ふわふわジャリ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 の方が可愛い、ジャリジャリの方が可愛いから、全然全然可愛かった今。ふわふわ、皆さんどう思います。ふわふわ、はい、ジャリジャリやって、ジャリジャリ可愛い、ジャリジャリの方が可愛い。うわ、でも待ってよ、やばい、ちょっと今ジャリジャリにやっちゃったかも。ジャリジャリダメだよ、ジャリジャリだよ、ふわふわジャリジャリ。あ、じゃあ5秒前ですよ、4、5、3、せーの、5、4、3、2、1、終了。さあ、投票結果を見てみましょう。おお、1番が 51.2%、 2番が 48.8% ということで、イエーイ、また勝った、またしも、ドントマインド。え、でもすごいいい勝負じゃない。でもうちらのジャリジャリがちょっと可愛すぎちゃって、ね、多分なんか多分ね、そう、ちょっとやっちゃったかも。歴史的背景じゃなくて、うん、うちらのジャリジャリがちょっと可愛すぎちゃったかも、うん、マジか、ありがたいな、ジャリジャリパワーがちょっと
ありがとう、援護してくれて。まあ、でも僅差で勝った、うん、そうだね。これもう2対0。なんでそこさ、なんでこれチーム戦なの。やだ。あ、じゃあ次行きます。はい、夏休み3日あったら、3日あったら行けるなら旅行行きたい派、家にいたい派。3日、3日か、難しい。なるほどね。いや、こんなの3日か、はい、行きますよ。待って、早いって。ちょっと待ってさ、見てするでしょ、うん、すごい迷う。これは迷うよ。3日か。3日だよ、うん、3日あったらどこへでも行けるよ。あの、1人1人何でもいい。あ、どっちでもいいよ。何でもいいでしょ。何でもいいか、うん、え、どうする？うわ、迷うわ。いいよ。あお。待って、あとさ10秒待って。いいよ。なんで？せーの、トークしてて。イエス。トークだって。トーク。最近どうですか？最近ね、うん、そうだな。でもスイカとしてのアズこの話を聞きたい。スイカ、うん、最近結構収穫時期今来てる。今来てる。早く割ってほしい。そろそろ割ってほしいなって。なんでよ、いいじゃん。あ、友達が収穫されてってんだ。そうそう、なんか今、ね、結構孤独。パコーン。はい、よく、はい、決まりました、ひなちゃん。あ、じゃあ行きますか。行きます。じゃあせーの、1。お、え、どっちどっち。1。イエーって言った。あ、イエー。2だ。お、2ね。2番。1。お、じゃあ1番の意見から言う。はい、いや、かかってこいや。やっぱなんだろう、なんか、うん、あんま行けてない旅行てか、うん、そう、今年だと考えたら、ね、絶対1番で、そう、あんま旅行とか行けてないから、3日あったら絶対どっか行きたいなって普通に思った。普通にどっか行きたい、まずは、ね、で遊びたい。何したいの。まず、うん、なんだろう。でもお泊まりとか。お泊まりしたいし、あの BBQ 系。あ、バーベキュー、BBQ ね、したい。もう、そ、家にいないんだったらめっちゃアウトドアなことしたい、そうって思った、ね、なるほどね。キャンプとか。キャンプとか、なんか夏らしいこと。いいですね。カスイカは、カスイカっていうの。私は家に帰、あのなんていうの、大分に行ってみたい。行ってみたい。そう、うん、行ってみたい。そう、出身地に、帰郷してみたい。あ、なるほどね。そう、そういうことね、うん、そうそう、帰郷か。はい、じゃあ私2番ね。ひなちゃんは外出たいんだけど、夏休みって多分混んでるなって思っちゃって。まあそれは間違いないよ、まあ、確かに。そうだけど、そう、なんか私のやりたい観光は人がいっぱいいるとこじゃないなと思って、なんか違う時期に撮りたいとかそういうことを考えちゃって。なるほど、ね、だったらやっぱ夏休みは涼しい部屋の中で、うち猫いるんで、ちょっと猫ちゃんと3日間丸々。3日間、そう、すごいじゃん。やっぱちょっとなんかあんまりちゃんと戯れられてないから、あ、なんかしたいなと思って家。でもそれ夏休みじゃなくてもできるくない？いや、じゃあ夏休みがいい、涼しいし。あ、冬だったら逆に外出たいってことだよね。うん、あ、いや、分かんなくはない、それは。うん、かな、うん、なんかでも決まった冬休みとか夏休みに出かけるのちょっと嫌かも、人がいっぱいいるから。へえー、そうね、って思っちゃった。人はね、暑いしね。確かに、まあ、暑い夏外出るのちょっと嫌なんだよね。確かに。でもバーベキューは行きたいと思った。キャンプもしたい思った。じゃあこれを踏まえてね、みんなどんな感じ。みんなは、みんなはぽよんぽよんぽよん、どっち派ですか？行くなら、そっちと。みんな納得、まあ、納得、ね、ひなちゃんスキーできるの？スキーできるよ。そうなの。いや、アズもできる。アズスノボ。そうなの。アズスノボ絶対こけてるじゃん。え、マジうまいよ。あれ、好き。いや、私も好き。違う、アズ運動神経の知らないの。私もスキーできる。じゃあカスイ絶対できる。運動神経あるよ。お前スキーできる、ね、やったことある。運動神経やったことあるでしょ。ひなちゃんめっちゃできる。冬だったら絶対スノボ、行こうよ。行こうね、うん、スキーにしようよ。やだ、大分旅行いいな。大分行きたいかも。知らないと。行くなら、行くなら大分ってさ何があるの。なんか温泉。なんか、あー、いいな。いや、温泉はそうだよ。みんな行こうって来て。行く、霞と温泉行く。温泉良くない。温泉いい。長野も温泉あるよ。え、そうなの。そうだよ、いっぱいあるよ。そうなんだ。いいね。東京何がある。東京は東京スカイツリー。
え、ね、なんだろう、でも東京なら何でもあるよ。確かにね。いいですね。じゃあ投票いきますか。おい、はい、せーの、投票投票どうぞ。1番、あ、1番が旅行で2番がおうち派です。はい、え、温泉温泉お願いします。大分行きたい。大分って何食べれるの？何でも食べれるけど、なんか琉球丼ってのがあって、うん、お刺身好き？大好き。お刺身がなんかいっぱい乗ってる、うん、海鮮丼、そうそうみたいな感じ。あとは天ぷらとか美味しいし、唐揚げも美味しいし、食べたい食べたい、連れてって、全部美味しいよ。私を大分に連れてって、企画で行こう。いい、ありね、あり、あり、企画で大分、大分、大分。ね、東京の名物って何？東京バナナじゃないの？あ、そうなの？あ、そうなんですか？だと思ってたけど。なんだっけ、なんか大分県民からしか東京バナナのお土産を。東京は東京、そうなんや。違うか、なんか違う。なんか下町でなんかさ。うん、東京って何なんだろう、なんかっけ、なんかどんぶ、どん系、なんかさ、んかお茶漬けとか、え、待って、それ東京なの？もんじゃ焼き、え、あ、もんじゃ、もんじゃ、もんじゃある。え、そうだよ、もんじゃマジ一番好き。あ、江戸前寿司ね。あー、寿司、ね、なんでもありますよね。え、もんじゃってさ、東京なの？そう、月島、月島。せーの、5、4、3、2、1、終了。でもどうなったの？お、一番が 52.7%、 二番が 47.3% ということで、旅行に行きたいなと思ったんですね。あず全部みんなと同じだじゃ。いいな。やった。全部違う。え？そう、全部違う。一個だけ当たった？あ、そう、一個だけ、今だけ当たった。今当たったよね。ちょっと面白いね。そう、よかった、大丈夫大丈夫。でも安心して、最下位だよ。まあまあ、間違いない。それは間違いない。1位、2位、3位、どんまい。かすいか、かすいか、なんかやだな。違うっけ、かすいかは、かすみ。3位ということで、じゃあ、これ、アズの勝ちですね。おめでとう。おめでとう。じゃあもう、スイカ、スイカ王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 、無駄に輝きました。やった。はい、ということで、はい、そしてじゃあお時間しまいましたので、以上、真夏の18期どっちでした。はい、そして続いてはこちらです。はい、一発チャレンジ。あ、はい、はい、このコーナーでは18期メンバーの団結を深めるため、毎回テーマを設けて様々なチャレンジをしていきたいと思います。5ポイントゲットするごとにご褒美企画が行われます。現在ヨーヨー釣りをクリアして1ポイントということで、今回のチャレンジは帰ってきた都道府県司令塔チャレンジということです。はい、昨年の9月に失敗したチャレンジに再挑戦ということで。なるほどね。あ、なんか前回は八木さんがやってしまいましたって書いてありますね。うっそ、八木じゃない。え、八木だったよ前回。だから前回、去年の、あ、あ、やったわ。いや、あれか、やらかしたということで。やらかした1回。あの、最悪です。もう、はい、やだ。アズ頑張りましょう。頑張ろう頑張ろう頑張ろう。出張公演もあって全国に行くことで。確かに確かに、全国の知らないとやばいって。そう、うん、ではじゃあこちらをまずご覧ください。お、え、これわかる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 、絶対クイシカ県。うん、長いやつ。うそうだよ、なんか不穏な空気流れてる。言ってるやん、なんか、なんか横から見えたよ今。あれ？せーの、あれ？じゃじゃん。ああ！何やってんの？あれ、スロースロー。なんか、あ、なんか石川、石川ちゃん。一度だけよかったのに。すごい。口がしっかり石川って。もうあじゃないよ、サイちゃん行き過ぎて、もうちょっとね、ちょっとね、惜しかったな。いや、惜しいとかじゃない、ダメなのよそれ。あれダメだね。でもなんか、すいません、はい、前回クリアだったんですが、この疑惑のシーンがあったということで、はい、まあ、一回夢見の結果保留ということになっております。もうさえちゃん、なんでしてるの。もっと口っぽくすればよかったのにということで、はい、今週のチャレンジをしていきましょう。はい、はい、あ、スライド見ます。おお、むずくね。難しい、もう何か分かんない、ここだけじゃ。うん、
これはみんな結構わからないし、うん、はい、頑張ろう。みんなとね、協力して頑張りましょう。頑張ろう。はい、そしてみんな先週の配信の YouTube のアーカイブ高評価100ごとに地図のシルエットが広い範囲が見えるようになりますということで、高評価数をチェックしていこうと思う。お願い。さっきギリギリだったよね。高評価しよう。今集計をしてるんです。おい、ちょっとだけあとちょっと、ね、みんなお願いします。あとちょっとかもしれない。そんな全てのアカウントでハートしてね。ハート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 じゃない、ね、グッドだった。グッドグッド。スイカゲームだ。どう？スイカボドボドボ、うん、スイカって一番強いんだよね。そうだよ。で、ね、あのみんなで同じ方向に揺れよ。せーの、お願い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 。あ、まもなく終わっちゃう。お願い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 。あずこっち。あ、はいはい、せーの、10 9 8 7 6 5 4 3 2 1。カコンカコン。さあどうなったんでしょうか。お願いします。やだやだ、なんかやだ。あーあーちゃん。ねえ、ベスト5395ということで、あー、あと5、惜しい。死者5にしたら400だけどね。え、5人。悲しいけど、でも頑張るしかない。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。ということで、じゃあ300ポイントが換算されるということで、ヒントに、はい、誰か入れますか。お、誰か入れます。じゃんけんするか。マジ私はグー、じゃんけん、はい。おすみ、何番がいい。え、何番でもいいよ。何番がいい。じゃんけん、はい。じゃあ、勝った順。あ、うじゅ、勝った順にするか。はいはい、じゃあ私から行く。かすみからお願いします。え、何番がいいのこれ。いや、わかんない。え、でも今のところわかるやつあるの。いや、ないよ。あるわけないじゃん。で、あと開いてからわかんなくてチェンジができます。え、どうする。そうなんや。え、行きなよ。何番がいい、何番がいい。え、なんか3番にしとく。え、678って。678なんだよ。7いけそうじゃん。7いけそう。 6とかなんか分かりやすそうじゃあ6一回見て。6いこう。6一回お願いします。いや、分かんない、マジで。はい、じゃあ300まで。ジュジュンジュジュン。え、どこ。あ、分かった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 。これ分かった。分かんない。漢字が分かんないわ。分かった分かった。え、漢字やばい。そう、漢字やばい。え、これ漢字ですよね。多めには見ますが。え、合ってる。合ってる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 。え、なんで分かんない。いいですか。じゃん、漢字合ってるか分かんない。合ってそう。茨城。うわ、茨城。わあ、えー、やった。いいな、すごくない。イエーイ。え、みんな分かった？分かった。かった。おお、嘘です。嘘です。嘘つかないで。え、どこっつった？え、千葉？千葉？千葉じゃないです。千葉は千葉くんの形じゃん。そうだよ。似てるやん。似てないよ。ということで、私はクリアしましたよ。じゃあ、ひなのか。はい。どうしよう。ひなちゃん。どうしようどうしよう。どっちがいい？でもいけそう。さっきさ3分あったけどさ、どっちか分かんない。え、分かんない。見るが、どういう、え、なんか、じゃあ8いくよ。一回見るだけ見ていいんですよ、ね、8? じゃあ3いく。3いくわ。うん、くるみちゃん3ね、なんか見当ついてる。え、なんで。じゃじゃんじゃじゃん。おあああ、いや、わかる。え、わかんの。わかるよ、当たり前やん。端っこ上の方じゃない。うん、上の方。こっち、もうこっちじゃないよな、あそこの外側じゃない。
行きな、そのまま行きな、分かんないなら変えた方がいいよ。そうだよ、でも確かに、だって変えたら1回しかないからね。ええ、何変えたら1回、変えたら1回、じゃあもう1個見よう、もう1回見よう、どれがいい、じゃあ4にしときなよ。あ、でも真ん中はいけるさ、漢字が分かんない、3番。え、いいよ、ひらがなちゃんダメですか、一応漢字、あ、じゃあ1回見いく、4番も1回見ます。ヒントさ、結構さ、分かるかも、うん、すごい、まずも今行け、うん、あ、来たよ、4行きます。お？お？お？これはもう、ね、これアズに書かせてほしい、これアズに書かせてほしい、ね、これアズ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 、金魚の形してるよ、見たら分かる、さっきの行きなよ、じゃあこれアズ書いていいよ、さっきの答えるわ。え？本当に分かるの？あ、もうどっちも、4番よく分かんないから、あ、もうどっちもいけるわ、多分、なんだろう、4番、変な形で、3番で答えてください。3番いきます。でもさ、二文字目むずいよね。なんか私めっちゃさ、先生に怒られ、あ、これやんないかな。ちょっと二文字目は本当にむずいよね。こっちか。こっちな気がするわ。でも見直そう。ちゃんとどっちも違うっていうあれはない。何も言ってないからね。書き方全然なんか嫌やわ。どっちも違うっていうさ、あのもうなんかさ、ね、自分のさ、こう固定概念でさ、こう物事見ちゃダメだよ。広く、待って、書き方やだ。こっちかな。どっちも違うでしょ。こんな感じないじゃん。あるよ。一回見せて。惜しいんだよ、惜しいんだよ。え、何何何。え、もう本当に。え、普通の普通のこういうやつだったらさ、普通の普通のあんじゃん。こっちみに剣だっけ。あ、うん。それは。じゃあ行きます。ドン。新潟県。でもあれ、なんかちょっと三角っぽいぞ、サメが。でもでもでも、あのパッと見新潟、めっちゃ、え、待って、え、わかんないけど、え、普通にさ、新潟ですよね。じゃあ図書いてみたら、普通にさ、え、見て、何が違う、書き方あるもん、キモい、ちょっと下も開いてんだっけ。いや、開いてない。待って、書き方やばいって。普通にこっちですよね。おお、この点々、点々な、4点々なんだ。そう、鳥鳥系のやつ。あ、そうなんだ。まあでもやった、よかった、ね、でも合ってるから。え、でもさ、分かったの、すごくない？合ってるから、意外と頭良くて死ぬわ、ね、ラッキーラッキー。よし、いけた。次、アズ、アズに任せて。何番だっけ？心配でしかないね。4番。え、4番いく？ユイいるよ。え、だって、じゃあ8番も見てみます。8、7じゃなくて、本当の7があんのか。7見てみます。じゃあ、うん、8でもいいよ。 8分かるか、それ。ひんちゃん、いや、分かんないって。7、7いってみます、1回。あ、え、分かるくない？え、これ出れるんだ。分かった。あ、待って待って、わ、なんで出たの？分かる、これ。難しいから。え、難しいんですか、これ。え、絶対分かるよ。いける、いける。なんで、これ絶対分かるよ、これ。いや、何、いや、待って、やめとく。え、なんで、いける、いける。え、だってこういう形、自分自分、やめとく。チェンジソースまで出てんだよ。そうだよ。え、だから分かんない。え、盛岡は、え、あれじゃん、じゃあ。そうだ、あれだよ。なんかさ、何々県何々市って言ったらさ、なんかピンとくるやつない？うん、あるでしょ。うん、それだよ。いや、待って、だってこれ、え、なんでなんで、全然いいけど。違う違う。ノー。いや、やめときます。やっぱやっぱやめときます。ノー。やっぱやめときます。3だっけ。4だよ。4は安牌なんですよ。4いきます。4。え、なんであれは出るんだろう。難しいから。え、そうなの。難しいの。難しくない。お願いします。真ん中苦手はず。なるほどね。え、真ん中そうじゃないし。あ、でも何やってんの。え、間違えた。漢字合ってる。え、うん、ちょっと待って待って、大丈夫大丈夫、待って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 、あ、待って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 、自分を信じよう。あ、ちょっと待って、自分を信じよう、自分を信じよう。やめて。え、なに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 、漢字漢字漢字やばいかも。私何もやってないからね。え、漢字やばい、これ違う。え、大丈夫、自分を信じよう。あ、待って待って、分かった分かった、
自分を信じよう。分かった。自分を信じよう。やめてやめて。じゃあこっちか、こっちこっち。待って待って待って。いや下にさひらがな書いたらさいいかもしんないじゃん。え違う違う違う。ちょっと待って待って。漢字が漢字が。一回下書いて自分が思うの書いてあのひなちゃんが多分書けるから大丈夫だよ。え違うよね。え待って分かんなくなってきた。あとも分かんなくなってきた。あれ絶対分かるんだよ。絶対分かるんですよ。え絶対分かるの。うん頑張ってぶってタイムリミットあるよ。でもなんかさ絶対違う。いいよ来てるよ。これこれ下に書いときなよ。確かに基準キモいな。よしちょっと待って。え何で消した。一回待って何で消した。いや合ってるか分かんないよ。下跳ねない。大丈夫大丈夫大丈夫。出ていらない。はい。なんか違う？なんか違う。絶対これが違う。いやいやま一番。ああ。あれ合ってる？本当に？あれ合ってないよ、ね。ビヨンビヨンじゃなかった？合ってるっけ。ああ。合ってる。えよかった。でも跳ねる。よかった。とてもよ。いやそれは結構重要やろ。えよかった。あこれで合ってるのか。合ってるよ。よかったね。ね。よかった。あ、嬉しい。イエーイ。え、いけた、うん。うちらすごくない？すごい。自分すごい。やっぱスイカやからな。スイカだから。スイカやからやない。スイカパワー。スイカパワー。いけた。はい。ありがとうございます。漢字がちょっと難しかったね。全部。ね、久々に書くと分かんなくなるもんだ。ね。静岡。静岡は簡単だよ。静岡最初のやつ書いてあげて。ね、マジ。え、最初のやつは木を、木を返したよね。ね、清いって書いてた。清い書くってキモいよね。うん、違うよ、全然。清水って書こうとしちゃった。どういうこと清水。え、静岡って。これでしたよ、これ。じゃあ、まるちゃんもね。これ。そう。全然違いますね。ね、だって清水だったらそうでしょ。そう、清水だったらね。静岡ですからね。清水じゃないからね。はい、ということで、じゃあ、はい、今回は全員正解ということでクリアしました。やったー、すごい頑張った。よかった、はい、次週も帰ってきた都道府県シルエットチャレンジということで今日の配信のアーカイブに高評価してヒントをぜひ増やしてください。お願いします。お願いします。以上一発チャレンジでした。バイバイ。お、東京のスワンさんからタワー来ました。ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。スイカタワー。スイカタワー。はい。ということであっという間のエンディングとなっております。はい。はい、間もなくランキングの締め切りとなっております。上位3名の方に本日出演者メンバーのチェキをプレゼント。お。あ、まあ、ないです。ないです。ないですよね。ごめんなさい。ですよね。間違えてます。はい。エンディングとなっております。他に告知ありますか？はい。はい、8月25日まで名古屋？名古屋公演。AKB48 挨拶周りのアーカイブが名古屋公演のアーカイブが8月25日まで配信されているということで、ぜひ見逃した方やまだ見たいなって方ぜひ見てください。見てくださいぜひ。はい、詳しい情報は AKB48 オフィシャルサイトでご確認をください。はい、はい、そしてランキング確認してみましょう。はい、よっしゃ行くぞー。スイカで落とす。はい、はい、せーの、13位、さやかさん、ありがとうございました。せーの、10位、つなさん、ありがとうございました。せーの、11位、みおちゃん、ありがとうございます。せーの、10位、大野たかふみさん、ありがとうございます。せーの、9位、しゅうかちゃん、ありがとうございました。せーの、8位、ゆきおさん、ありがとうございました。せーの、7位、あずみハートを射抜かれたジラッツさん、ありがとうございます。せーの、6位、関根さん、ありがとうございます。せーの、5位、石広さん、ありがとうございます。せーの、4位、和田さん、ありがとうございます。せーの、3位、ナーラブさん、ありがとうございます。せーの、2位、東京のスワンさん、ありがとうございます。せーの、
1位なおりんごさん、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、今日の番組は以上ですが、皆さんどうでしたか？今日はちゃんとクリアできてよかったです。いや本当に結構すっきりしました。はい、みんなの頭の良さが結構感じ ね、分かる回でしたね。はい、ということで皆さん、この3人は秀才チームということで、はい、ぜひご記憶をお願いいたします。お願いします。はい、皆さんどうでしたか？神回かも。神回かも。スイカが可愛くてよかったって、ね、そう、嬉しい。最後まで貫き通しました。ありがとうございました。はい、そして次週のメンバーは秋山ゆなちゃん、成田こひなちゃん、山口ゆいちゃんの3人でございます。はい、頑張れ頑張れ。はい、次週のメンバーにオープニングトークで話してほしいことを動画撮りましたが、何にしますか？あ、そっか、オープニングトークね。来週何にしようか。何がいいかね。じゃあ面白いことがいいね。面白いこと。いや、すごいじゃん。なんだろうオープニングトークね。これどうしよう、なんて言おう、何がいいかね。あ、じゃあかき氷じゃりじゃり派かふわふわか、うん、あー確かに、ゆいとか割れそうね。はい、ということでいきますか。はい、はい、いきます。みんなこんにちは。こんにちは。今週はこの3人でした。はい、久保ひなのです。はい、あずすいかです。はい、かすいかです。ひなのすいかです。はい、皆さんにはかき氷はふわふわ派かじゃりじゃり派かをちょっと皆さんに話してもらいたいなと思います。ちなみに今回はかすみ以外はふわふわ派でした。じゃりじゃりだと信じてるよ、みんな。ふわふわ派だよね。ということでこちらを議論してもらおうと思います。8月27日の配信楽しみにしてるね。バイバーイ。はい、ということで次週もお楽しみに、はい、配信を絶対に見逃さないために右上のハートマークをクリックしてお気に入り登録をしてください。それでは以上、 AKB48 の18期研究生でした。